カムスターマヤです。もうすぐバレンタインですね。彼氏と彼女と好きな人とのデートはちゃんと準備できましたか？私は残念ながら今年には一人です。パソコンとぬいぐるみと家でデートするしかないですね。私の Forever は今日本にはいないんですよ。一人です。さて、日本ではバレンタインの時に女の人は男の人にチョコレートをあげる習慣の文化があるんですよね。でもフィリピンにはそれがないんですよ。その反対です。フィリピンはアメリカと、米国、私がイギリスとかと同じように男の人が女の人に花束とかぬいぐるみとかチョコレートなどプレゼントをあげるんですよ。反対ですね。だから、フィリピン人の恋人、彼女を持っている方々は必ず何かあげてくださいね。物じゃなくてもいいので、手紙とか、例えば遠距離恋愛をしているなら時間を作って彼女に電話したら絶対に喜びますよ。フィリピン人は些細なことでも喜びますよ。しかもフィリピン人のカップルにとってバレンタインはとても大事な日なんで、必ず自分の恋人に電話してくださいね。さて、今回のレッスンはバレンタインにぴったりです。リクエストレッスンのビデオを撮らせていただきました。今回は愛を表すフィリピン語のレッスンを教えたいなと思います。では始めます。まずは愛のフィリピン語を教えたいと思います。愛っていうのはフィリピン語ではパグイビグって言います。ハートも作りました。パグイビグ、パグイビグ、パグイビグというのは愛です。love です。だから愛してるとか好きだっていうことのいろんな言い方を教えたいなと思います。私はロマンチックな人じゃないので言わないんですよ。でもぜひ恋人とかに言ったら多分キュンキュンするんじゃないかなとは思うんです。胸がドキドキします。では始めます。まずはこの言葉です。マハルキタ、マハルキタ、マハルキタは聞いたことありますね。マハルというのは愛するって意味なんですよ。で、キタはあなたって意味です。マハルキタっていうのはあなたを愛してるって意味です。愛してます。マハルキタです。いいですか？はい。で、とても愛してるって言いたいときは、マハルの後にナマハルをつけるんですよ。こうなります。マハルナマハルキタ。いいですか？マハルナマハルキタというのはとても愛してるって意味です。ダブルにしたらいいですよ、マハル。マハルの後にナをつけてマハルです。覚えてますかね？このルールは。最後の文字が C なのでナをつけましたっていうルール覚えてますか？後でその文法の話は後でにしましょう。いいですか？マハルキタというのは愛してる、愛してますって意味です。とマハルナマハルキタはとても愛してるって意味なんですよ。で、とっても愛してるって言いたいときはマハルナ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 マハルキタ何回繰り返しても大丈夫です。マハルキタというのは愛してるって意味なんですけど、家族とか彼氏、友達とかに言える愛してるのことですよ。だからその恋人に限定しているわけではありません。いいですか？マハルキタ、マハルナマハルキタで、次の表現はこれです。イニイビキタです。イニイビキタです。イニイビキタというのはさっきのマハルキタと同じ意味ですよ。イニイビキタはです。でも私にとってはイニイビキタの方がなんかちょっと気持ちが深い、愛が深いっていう風に感じるんですよ。違いは本当はないんです。イニビキタは多分、昔よく言うマハルキタのことです。で、今はマハルキタをよく使うんです。いいですか？でもドラマとか、小説とかこれはよく出ます。いいですか？でもこっちで言うときはやっぱりマハルキタですね。イニビキタはちょっと超ロマンチックすぎます。いいですか？はい、イニビキタです。I love you のことですよ。はい、次はマハルキタとイニイビキタ。
と全く同じ意味なんですけど、愛してるって意味ですね。でもこれは多分今使う人はいないでしょう。でも教えたいなと思って紹介します。はい、これですね。シニシンタキタ。シニシンタキタです。シニシンタというのは愛してるって意味です。と、マハルキタは家族にも言えます。いいですか？家族と彼氏とそれと、友達にも言えるんですけど、このシニシンタキタっていうのは恋人限定です。いいですか？シニシンタキタです。I love you のことです。いいですか？では、I love you の3つの言い方。マハルキタとイニイビキタとシニシンタキタです。いいですか？次の表現は、私はあなたのことが好きです。多分前にはこれ習ったことがありますよね。ちょっと覚えてません。教えたかどうかです。はい、グストキタです。グストキタです。グストというのは欲しいという意味もあるんですけど、この場合は好きっていう意味ですね。グストキタです。私はあなたが好きっていう意味です。グストキタです。はい、4番目。5番目の表現はこれです。ミスキタです。ミスキタです。ミスキタというのは、I miss you。私はあなたに会いたい。私はあなたが恋しいって意味なんですよ。ミスはその I miss you のミスの言葉から来てます。ミスキタ。英語とフィリピン語です。混ぜ混ぜです。ミスキタって意味ですね。私はあなたに会いたい。私はあなたが恋しいって意味です。で、ここにちょっとな入ってるんですけど、ミスな来た。なっていうのはもうって意味ですよ。already って意味ですね。I miss you already って意味です。なを入れるときは、私はあなたにもう会いたいですって意味になります。わかりますか？で、さっき、私はあなたに会いたくてたまらないって言いたいときは、ミス来た。いいですか？マハル来たと同じですよ。はい。ミス来たです。ミス来たとミス来た。私はあなたに会いたい。私はあなたにもう会いたい。私はあなたに会いたくてたまらないって意味です。わかりましたか？そしてあなたに会いたいということの他の言い方はこれです。gusto kitang makita です。gusto kitang makita です。この場合の gusto は好きじゃなくて何々たいです。会いたいのたいです。gusto kitang makita。makita というのは会う、見るって意味なんですよ。で、kitaはあなたですね。で、gusto は何々たいです。なので日本語になるとあなたに会いたい、あなたを見たいって意味になります。gusto kitang makita です。あなたが恋しい、私はあなたに会いたいって意味です。わかりましたか？もう本当にだんだんロマンチックになってるんですよ。今から教える表現。はい、次はこれです。iniisip kita lagi です。iniisip kita lagi です。iniisip というのは思ってる、考えてるっていう意味なんですよ。iniisip です。いいですか？これは動詞です。これの基本形は isip ですね。いいですか？iniisip kita 考えてる。で、kita はあなたと lagi は palagi と同じ意味で always いつものことです。いいですか？iniisip kita lagi iniisip kita lagi です。iniisip kita lagi っていうのは私はあなたのことをいつも思ってます、考えてますのことです。iniisip kita lagi です。もう今からの表現はもう本当になんていうかなです。ロマンチックすぎて私はさすがにこれは言えませんけど、多分これ言われるとなんていうかな、心が飛んでしまう。嬉しくなりますね。はい、次はこれです。はい、ikaw ang buhay ko です。
ikaw ang buhay koです。日本人はこんなことを言うかどうかがわからないんですけど、ちょっと教えたいなと思って紹介しました。はい。ikaw というのはあなたっていう意味なんですよ。で、こは私のっていう意味なんです。いいですか？ikaw、あなた、こ、私のです。で、buhay というのは命です。life のことです。というのは、ikaw ang buhay ko っていうことは、あなたは私の命だっていう意味なんですよ。You are my life だから、あなたがいなかったら私が死ぬ、私が生きる意味ないっていう意味なんです。いいですか？わかりましたか？ikaw ang buhay ko、 ikaw ang buhay ko です。はい、次はikaw ang buhay ko と大体同じ意味の表現の紹介です。はい。ikaw ang lahat sa akin です。ikaw ang lahat sa akin です。ikaw というのは you あなたですね。で、lahat はすべて、全部って意味です。all のことですね。で、akin は私、sa akin は私にか私にとってって意味なんですね。ikaw ang lahat sa akin っていうのは私にとってあなたは私のすべてだって意味なんですよ。いいですか？ ikaw ang lahat sa akin あなたは私のすべてだって意味なんです。ロマンチックですね。はい、あと3つです。はい、次はこれです。これもちょっとロマンチックですね。言われると笑顔します。笑顔になります。いいですか？はい。ikaw ang nagpapaganda ng araw ko. Ikaw ang nagpapaganda ng araw ko です。ikaw はあなたです。araw は一日です。こは私の一日、あなた。で、nagpapaganda というのはガンダ。覚えてますか？ガンダっていうのは美しいって意味ですね。美しさです。nagpapaganda というのは美しくさせるっていう意味なんですよ。ikaw ang nagpapaganda ng araw ko というのはあなたは私の一日を美しくさせている。日本語大丈夫ですか？ You make my day beautiful っていう意味なんですよ。You make my day beautiful いいですか？それは英語になりますが、意味はそれです。はい。あなたは私の一日を美しくさせていますっていう意味です。Ikaw ang nagpapaganda ng buhay ko. Ikaw ang nagpapaganda ng buhay ko. っていうことです。はい、次はこれです。Ikaw ang laman ng puso't isipan ko です。Ikaw ang laman ng puso't isipan ko です。ikaw はあなた。laman は中にある、中にいるって意味ですよ。で、puso は心か心臓。でもこの場合は心ですね。で、isipan は頭です。いいですか？で、こは私の。で、このプソになってるんですけど、プソっていうのはプソアのショートカットです。そういうふうに考えてくださいね、ショートカットってことです。いいですか？はい。ikaw ang laman ng puso't isipan ko というのは、日本語であなたは私の頭と心の中にいるっていう意味です。ikaw ang laman ng puso ko。あなたは私の頭と心の中にいますって意味ですね。いいですか？早く言うと、ikaw ang laman ng puso't isipan ko です。はい、最後の表現になりますが、反対でした。これです。はい。gusto kitang makasama habang buhay。gusto kitang makasama habang buhay です。habang buhay は一生です。私が生きてる限り一生の一生です。私の発音は多分ちょっと変だと思うんですけど、一生ですよ、一生。いいですか？で、makasamaっていうのは
一緒にいることです。一緒にいること。いいですか？で、gustoは何に対ですね。ってことは、gusto kitang makasamang habang buhay は日本語にすると、私はあなたと一緒になりたいって意味です。gusto kitang makasama habang buhay です。ロマンチックですね。はい、今から終わる前にもう一回全部言ってみましょう。はい、pag-ibig、pag-ibig、愛のことですね。pag-ibig です。次はmahal kita、mahal kita、愛してるって意味ですね。はい、mahal na mahal kita、私はあなたのことをとっても愛してるって意味です。mahal na mahal kita です。はい、次はiniibig kita ですね。同じ愛してるって意味ですね。iniibig kita です。ですの次はgusto kita、gusto kita、gusto kita、私はあなたが好きです。はい、次はikaw ang buhay ko、ikaw ang buhay ko、あなたは私の命です。はい、私が生きる意味です。生きる理由です。そんな感じですね。あなたは私が生きる理由です。はい、次はgusto kitang makita、私はあなたに会いたい。私はあなたを見たい。gusto kitang makita です。miss kita、私はあなたのことに会いたいですね。同じ意味です。gusto kitang makitaと同じ意味です。miss kita、いいですか？はい。その次はikaw ang nagpapaganda ng buhay ko。違います。araw ko です。ikaw ang nagpapaganda ng araw ko。あなたは私の一日を美しくさせてます。いいですか？ You make my day beautiful のことです。はい。次はgusto kitang makasama habang buhay。私はあなたと一緒にいたいです。はい。最後の3枚になるんですけど、次はikaw ang laman ng puso't isipan ko。あなたは私の心と頭の中にいます。ikaw ang laman ng puso't isipan ko。はい、次はikaw ang lahat sa akin。あなたは私のすべてです。ikaw ang lahat sa akin。あなたは私のすべてです。と、最後はiniisip kita lagi。iniisip kita lagi。私はあなたのことを考えています。私はあなたのことをいつも考えていますのことです。では、今回のフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習えたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。そして忘れずに14個の表現の中で一つでも恋人に言ってみてくださいね。はい、では、paalam po. Happy Valentine's!